初めてなんですけど、もう皆さんがあったかくて、すごくさっきコディも言ってましたけど、本当に私たちの夏の思い出になりそうです。みんなのここにいるありがとうございますね、ここにいる皆さんの思い出の夏の思い出の一個にもし今日慣れてたらすごく嬉しいなと思います、では、もうちょっとだけこの後お時間ある方はお付き合いいただければと思います。ここで少し私たちのご褒美の話をさせていただきたいんですけども、この夏私たちはテレビアニメ2本楽曲を歌わせてもらってます。ありがとうございます、1個目はテレビアニメ疑似ハーレムというアニメ、そしてもう1個は異世界ゆるりきこ子育てしながら冒険者しますというアニメです。これそれぞれブラウスっていう曲と、そして幕開けという曲でやらせてもらってるんですけども、その2曲が含まれたミニアルバムが10月23日にリリースになります。で、今日はその10月23日にリリースされる CD の予約がそこでできるようになっています。このライブが終わった後にですね、できるようになっています。そこで予約していただいた方は色紙にサインをさせていただこうと思っています。そしてもう一個、4月にですね、私たち CD を発売したんですけども、そちらのファーストミニアルバムもそこでご購入いただけるようになっていますので、ライブが終わった後ぜひぜひゲットしていただけたら嬉しいです。そして最後にもう一個、私たち11月15日に渋谷クラブクワトロというライブハウスでワンマンライブをやります。このワンマンライブのためにこの1年走っています。なので今日初めて知ったよっていう方はまず曲をもっといろいろ聴いてもらって、ぜひその日ライブに遊びに来ていただけたらすごく嬉しいなと思います。今日後ろでスタッフの方が配ってくれているうちわ型のフライヤーがありますので、そちらにたくさん詳細がいろいろ書かれているので、ぜひ目を通してもらえたら嬉しいなと思います。そしてもう一個言い忘れた。この後ライブが終わった後にそちらでファーストミニアルバムをご購入いただいた方は、私たちがここでサインをさせていただきますので、ぜひぜひゲットしてもらえたら嬉しいです。よろしくお願いします。では次で最後の曲になります。今日は1回目と2回目で、やらせてもらったんですけども、これが2回目で今日は最後のライブになるのですが、本当にとっても楽しかったです。また会えたら嬉しいなという思いを込めて、最後は先ほど言ったテレビアニメ疑似ハーレムのオープニング主題歌になっているブラウスという曲をお届けしてお別れしようと思います。最後まで聴いていただいてありがとうございました。ご褒美でした。